またここそうですね、1年、2年ぐらいだと思いますけれども、システム過負荷状態にして、お金を請求するような攻撃というのが増えてまして、過負荷状態になってサービス止まってしまうと、そもそも業務に影響が出ますし、クラウドサービスなんか使った分だけお金払ってくださいっていうようなサービスが多いので、そこに過負荷になるほどたくさんアクセスすると、その分利用料が跳ね上がりますので、もう1年分の予算を1ヶ月で使い切っちゃいましたみたいなことも起きています。でこれも、お金請求されたりしますけど、払って止めてもらえる保証はあります。オンライン証券とかショッピングサイトとかオンライン専用でやってらっしゃるところなんか、かなり似たでいいと思います。Nセンターとかの話ありましたけども、去年の9月ですね、未来っていうマルウェアが大流行しまして、防犯カメラとかビデオレコーダー、ルーターなんかを50万台ぐらい乗っ取って、インターネット全体に過負荷攻撃仕掛けて、インターネット全体が麻痺したというようなこともありました。これは乗っ取られた側の被害者なんですけれども、攻撃に使われたという点では加害者ということもできますので、そうならないように気をつけたいところなんですが、例えば、ウェブカメラを買ってきて、箱から出して設置しました。で、外から見られるようになったんでよかったよ。それだけで終わってしまうと、パスワードも何も設定されてませんので、そうすると、もう外からやられるということになります。メーカーによってご住所家のパスワードって決まってますので、それ知られてますから、誰でもアクセスし放題です。なので、設置したら必ずパスワードを設定していただきたいと思います。でこちら IPA の公開評価なんですけれども、ソフトウェアの脆弱性ですね。Windows とかスマートフォン、台北ソフトとかオフィスソフト、IoT の機器など、さまざまな製品で脆弱性が日々報告されていまして、1日37件ぐらいのペースで、今年入って1月から9月までの間にもうすでに1万件以上報告されています。2日前にですね、POS 廃止エラーで、極めて危険なセキュリティ攻撃が報告されまして、昨日そのパッチ出ましたので、お使いの方にはすぐにチェックをしていただきたいなと思います。情報セキュリティの3原則ということで、機密性、完全性、可用性というのが言われるんですが、こちらの平たく言うとですね、見られてはいけないものは見られないようにしておく。改ざんされて困るものは改ざんされないようにしておくと。で使いたいときに使えないと困るので、ファイルが壊れたり、なくなったりしても、バックアップから戻せるようとか、あとはシステムが停止してもすぐに代わりのものが使えるように冗長化しておくとか、そういったのが可能性になります。そして、今度契約の話になるんですが、セキュリティの事件とか事故が発生したときにですね、システムを発注した側と、受注して開発、導入した側の間で裁判になることがあります。で今回は3年前の東京地裁の事例を、ちょっと元にお話しするんですが、両者で責任の取り合いになってしまってですね。で発注者の重過失となり得るケースなんですが、まずそもそも契約書にセキュリティ要求事項が全く含まれていない、そんな場合には、そもそも重要な情報を取り扱うのになぜ発注するときにそのセキュリティ対策を開発業者に指示しなかったのかということをまず重過失として認められます。それから、開発業者側がセキュリティ対策の必要性をきちんと説明したにもかかわらず、発注者側が対策を行わなかった場合ですね、その問題とかいろいろあると思うんですけれども、やるべきことはやっていないと責任を負うということです。ここにですね、開発業者側が重過失を問われるケースなんですけれども、発注者に対してきちんとセキュリティ対策の重要性を説明していなかった。または、開発業者、全国たくさんありますけれども、平均的な技術水準に応じた
当時当たり前に行われているようなセキュリティ対策を施さずに納品してしまった場合なんかは、開発者側の重過失が問われております。3年前のケースですと、IPA がその開発のガイドラインというものを公表してまして、こういう対策は最低限しておくべきと書かれていたものをきちんとしていなかったというところが問題になりました。こういう対策をするのが望ましいと書かれてあった部分に関しては、そこは望ましいというだけで、すべきというふうには書かれていないので、そこはいいでしょうという判断になっています。今の契約時の注意点をまとめますと、発注する側は、システム提案依頼する際にセキュリティ対策の提案書の中に含めるように要求してください。開発業者は、見積書にですね、オプションとしてセキュリティ対策記録を含めておいてください。これをオプションとしてというのはですね、先ほど限らない効果100効果というお話ししましたけれども、コストにもよりますし、あまりセキュリティ対策をガチガチにしてしまうと、今度は使い物にならないところ、利便性が下がってしまうというようなこともありますので、どこでバランスを取るかというのは重要ですので、そこは発注側と受注側できちんと事前に話し合っていくことが大切です。今度はセキュリティ対策のお話なんですが、まず攻撃を完全に防御することはできないという前提に基づいて対策しておくことが重要です。欧米で今、爆弾を使ったテロが多発してますけども、これ、攻める側が圧倒的有利、守る側が圧倒的不利なんですね。これはどういうことかというと、守る側は、すべての場所を24時間365日がっちり守り続けなければいけないのに対して、攻める側は弱い部分を気が向いたときに攻めればいいだけなので、攻める方が本当に有利なんです。避難訓練なんかもそうなんですけれども、事前にきちんとルールとか手順を決めておかないと、いざ何か起きたときにもうまず動けません。なので、事前にリスクの管理体制を作って、運用ルールを策定しておくということが重要です。また、そのルールがきちんと守られているかということを定期的に監査を行って、脆弱な部分をなくす努力を続けてください。こういった体制作りなんかは、セキュリティの専門家に相談していただければ、お手伝いとかできますので、その辺は相談していただくのもよろしいかと思います。はい、でセキュリティ監査の話なんですけれども、まず大手企業ですね、非常に魅力的な情報がたくさんあるので盗みたいと。また日本の場合は中小企業で高度な技術を持つ会社さん多いので、そういう情報も欲しいということで、大手企業とか、直接狙いに行きたいんですけれども、やっぱり守りが硬いので、直接侵入するのは難しい。そうなると、協力企業を踏み台にしてですね、協力企業の設備を使ったり、協力企業の社員に利用したりして、大手企業にアプローチする。なので、大手企業も協力企業に対してですね、セキュリティ監査を実施するケースが増えています。で、対策が不十分な企業がもう怖いので取引できませんというようなことが増えていますので、そういった意味からも、きちんとセキュリティ対策をしておくことが重要です。実際に事件とか事故が発生してしまった場合なんですけれども、まず証拠保全をしたいです。ただですね、これは保全している余裕がない場合もあったりしますので、一概には言えないんですけれども、証拠を保全しておかないと、やはりどのぐらい被害が出たのか、どのファイルを盗まれたか、どんなマルウェアがどこに住んでいるのか、どのぐらい感染広がっているのかということも分かりませんし、分からなければ何でも再発しますので、やはり証拠保全をきちんとして、原因と被害範囲を調査するということが重要です。そうは言ってもですね、ランサムウェアみたいに短期間でガーッと感染が広がるようなタイプのものが暴れ回っているような状況では、証拠保全を悠長にしている余裕もないので、
トの区から切り離すと。であるいはファイルが壊されているような最中であれば、もう PC の電源を強制的にオフにするというような方法もあります。ただ、これらの方法を取るとですね、証拠の保全できなかったりとか、本来壊れてないファイルが壊れてしまったりとか、逆にそういうことされたということで、逆切れするようなマルウェアもありますので、そうなると、かえってまずい状況になったりします。なので、まずは何もしないで専門家を呼ぶのが一番いいという場合も多々あります。これは本当にケースバイケースなので、あとは専門家に相談していただくというのがよろしいかなと思います。捨てる薬を間違うと入場が悪化してしまうという話です。はい。で、きちんと対策を行って、大切な情報質を守ってください。以上です。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。サイバー攻撃、ついに我々